はじめまして、カイトです。今回の動画はですね、僕のホームポイントで、僕がサーフィンではなく、僕のお父さんが、サーフィンをした映像になります。はい、前回のね、動画で、僕の姉が、ホームポイントでサーフィンをしてる映像をアップしたんですけど、実は僕のお父さんもそのタイミングで、サーフィンしていまして、僕の姉が帰った後も、僕のお父さんはステイしてサーフィンしていました。なので、映像がいっぱいあるということで、ちょっと今回は、おとんスペシャルを、皆様にお届けしたいと思います。結構ね、お父さんの映像を、アップするたびに、すごいこう上手だって言ってくれる方もいて、僕自身もすごい嬉しいですね。そう言っていただけると。やっぱりサーフィンの、ルーツは、僕の、お父さんから、やっぱ始まっているので、ずっとちっちゃい時からお父さんにサーフィンを教わっていました。今回のね、台風セールかなり、チャージしたみたいなので、皆さんぜひ、そちらの方見てください。それでは、どうぞ。
いかがだったでしょうか。いやー、めちゃめちゃいい波でしたね。僕見てて思ったのが、前よりもバレルのスキルが上がってるんですよね。いや、すごいなと思って、もともとね、バレル自体はできてたんですけど、なかなかやっぱこう、いいやつ入ったなと思ったら潰されたりとかだったんですけど、もう今回は結構際どいところもテイクオフちゃんとできて、で、バレルも深く入ってたり、めちゃめちゃレベルアップしててびっくりしました。いやー、もう波もね、めちゃめちゃ良くて、もうこの時期ね、全然オーストラリアより波良かったですね。いやー、もう、羨ましいですね。めちゃめちゃ。やっぱりね、昔からお父さんの、姿をね、見てきてるので、今回は、これぞおとんっていう感じがして、僕はすごく、息子ながらにして、かっこいいお父さんだなって思いました。いつかまた、オーストラリアだったり、ホームポイントで、バレルセッションだったりね、親子でできたらいいなって思います。また、そのような映像を皆さんにお届けできるようにしたいと思っていますので、ぜひお楽しみにしててください。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは、この動画が良かったと思った方はぜひ、高評価と、チャンネル登録の方もして応援していただけたら嬉しいです。よろしくお願いいたします。それでは、See ya! バイ。